ければ大きな拍手で迎えてあげてください。よろしければ大きな、ありがとうございます。ありがとうございます。暑いね、もう目立たねば無理なので、ちょっと移動してもいいですかね。都内の方に行ってください。やっぱり中心市街地商店街のにぎわいを取り戻したいというのが一番です。ひくらにはそういったところで貢献していただければというふうに期待をいたしております。意気込みを。4番町にもこのひこにゆるさを伝えたいと思っております。